今ね山しか見えない。今山しか見えない。左曲がって、左ってこっち？左ってこっち。うん。そうだよ。赤いところかな、赤のボコボコしてるところ。なんか確かに良さそう。おお、なんかありそうだね。映えそうだね、赤。ねえ、あそこで写真撮ろうみんなで。撮ろう。なんかイルミネーションみたいだね。そうだね。すごいチカチカしてる、めちゃくちゃ警察集まってるみたいな。撃ってみる、あそこ。やめな。撃ち落とされるよ。ダメ？でもほらヘリの方が強いって言うじゃん。なんだあれ。あ、そういうことか。じゃあ軍事施設ではないの？ちょっと絵っぽさ出てきたけど。ここなんか街になったね。逆行き過ぎだって。うん、そっち側っぽい。なんか F で加速だって。もうふざけんじゃねえ！待ってだけどな。じゃあ今さ、なんかスイちゃんが落ちたのかと思ったら、なんかノリでさ、あっちって言って一人だけ落ちてったのかと思ったの。パラシュート持ってんだと思ったけどさ、運転手いなくなってから静かに加工してったよ。もうどうすることもなく、なすすべもなく死んだよね。なんで GTA やってんだよ、このマジで。それはそう。やばい、動いちゃってるよ、マジでね、この初めての飛行機。ねえ、ちょっともう背中撃たれているんだけど。乗れ、早く乗れ。これ4人乗れるの？乗れる。あ、乗れる？どこ？F。乗れない。こっちじゃないの？じゃあ羽だ。絶対落ちる。乗れねえの。出発進行。いたしかも動かねえ、これ。重荷だったんだ。上に乗らなくなったら動いちゃう。すごい、ヘリコプターに追いかけられてる、あの飛行機。じゃあこれは乗れないのかな。こんなに一生懸命追いかけたのに2人用なんだ。あれ2人乗りの飛行機だったんだ。ごめんな。やばい、これ2人用なんだ。でも大丈夫、あれ多分ね、この辺で。スイちゃん、これ